オットセイ。どうも皆さんこんにちは、お疲れ様です。オットセイです。今回はネギ塩焼き鮭のハラスを焼いていこうと思います。楽しみです。今回のハラスなんですがね、やっぱり脂が乗っていて非常に美味しかったですね。今回の動画はこの辺で終わりです。よろしければチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。さようなら。